ートレース常滑、レディース笹川杯、いよいよ初日が始まりまして、今日はもう開門前からですね、この日を待ちわびたボートレースファンの皆さんが、列をなして、開門を今かと待ってられました。ファンの皆さんもしっかりとマスクされまして、サーモグラフィーというんですかね、あれで熱チェックしたり、おでこにこうパチンと体温計当てられて測られたりということで、まだまだ、緊急事態の様相というのはね、残ってはいますけれども、それでも、ファンの皆さんがボート場に来るという日常が戻ったし、非常に良かったと思いますね。やっぱり1マークの攻防の時なんかにはね、まだまだ控えめでございますけれども、やっぱりちょっとこう記者席の方まで声が聞こえたりしておりましたから、誠に良かったなと思います。まあ、歓声を上げるとどうしても飛沫が飛んでしまいますんで、まあ、前に人がいないことを確認しながら、またはこれね、しっかりとマスク着用してということになりますけれども、まあ、できる限りね、皆さんが自由に楽しめる日が一日も早く来ればいいなと思いますし、その第一歩が今日、この常滑でも幕が開けたということで、非常にめでたいです。さあ、それでは私の方、2日目、セカンドドリームが用意されましたので、こちらの予想をまずお聞きください。さて、セカンドドリーム、ご覧の6選手です。1号艇遠藤恵美、2号艇日高逸子、3号艇寺田知恵、4号艇細川優子、5号艇弘中千歳、6号艇が皆口由紀ということで、6選手となりました。そうですね、今節、まあ、全権からですね、取材させてもらって、まあ、まずはこう、やっぱりドラマチックなエンディングということを、まあ、いつも考えるんです。で、特に今回は僕がキャピキャピする、某選手がいないので、非常に、まあ、落ち着いて、全選手見れていますけれども、まあ、言うてもその中でも、まあ、大滝飛鳥選手、水野のぞみ選手、細川優子選手という、まあ、この3人はもうこの常滑で取材させていただいている以上は、もうずっとほぼずっと顔を合わせて、取材させていただいているんで、よりいいこう気持ちが入ったりもします。ですから、まあ、地元の3選手を中心にですね、寺田知恵選手、まあ、これはトースポボート動画をご覧いただいた、皆さんには、まあ、寺田知恵選手おなじみですし、僕自身も、住之江のアクアクイーンカップで、優勝インタビューさせてもらってます。で、その寺田知恵選手、あとね、遠藤恵美、言ったって女王ですから、女王の優勝インタビューも撮ってみたいし、この常滑で優勝インタビューを撮ったことあるのが、まあ、山川美幸選手ですから、まあ、2度目のインタビューになるかなとか、あとは今年のレディースオールスターのね、岩崎良美選手、まあ、多士済々の顔ぶれで、まあ、そのストーリーを組んでいく中で言うと、非常に面白くなりましたね。何が面白くなったかって言ったら、女王遠藤恵美、これ正直、2連対率 26% のモーター引いて、まあ、僕はハンデやと思ったんです。まあ、これぐらいのハンデがないと、やっぱりここで遠藤恵美がね、抜きんでてしまうやないかと。前回でしたっけ、レディース笹川杯、大山千尋にエースモーター当たってしもて、まあ、そのまま行ってしまったという例があるように、やっぱりこの遠藤恵美ぐらいの男子選手とやっていける選手はですね、ハンデがいるやろうと思ったら、初日なんと2号艇ありの5着4着これはね、いきなり窮地、大ピンチを迎えましたから、今日のインタビュー聞いてても、まあ、言葉少ないのは少しね、今この新型コロナウイルス化によって選手の行動の時間帯も少し変わっているので、そのキワキワになったためということもあるんですが、明らかに困惑しているというのが伝わってきたと思います。ですから遠藤恵美大ピンチとなったら、もちろん日高逸子、寺田知恵、この辺りのベテラン両者は黙ってないですから、明日遠藤を沈めることになれば、遠藤これ本当準優までピンチになります。そうなってきたら、日高とか寺田知恵、もちろん細川優子にも優勝のチャンスどっと増えてきますからね。だから明日は遠藤恵美をは多分もうみんなに狙われてます。女王の首狙われてるんですよ。これ本当沈めてしまえば一気に大本命消えるわけですから、そういう意味で言うと包囲もきつくなるとは思うんですが、それをなんとかしてこその女王です。ですから、まず前半の山ですよ、もう、
レディース笹川杯の本当前半のクライマックス、山場を迎えたと言っていいでしょう。この12レースの1号艇遠藤恵美が落とすか落とさないかで、3日目以降の景色が一気に変わると思うんで、僕は意地見せると思います。まだ1日ゆっくりとね調整できるでしょうから、初日ももう2走目終わってからずっとペラ小屋入ってましたんで、必ず変わってくると思うんで、明日は女王が逆襲するということで、遠藤恵美を信じて、初日当たりましたから一流し6でね、なんで一流し6っていう船券になったかっていう、種明かしは最終日にでも、してみたいと思いますけれども、それにいいね、やっぱりこう流れっちゅうのがあるから大事なんで、1流し5、この4点で、セカンドドリームはちょいと勝負したいと思います。まあ、この動画をご覧の皆さんは、まあ、このおっさんほんまに女に弱いなと、女性に甘いなというのがよくお分かりかと思いますけれども、まあ、そのまず第一手っていうのは、僕を個人として認識してくれてるかっていうのがすごい大事なんですよ。まあ、僕ボートレースのお仕事って言ったら、まあ、場内でたまにねイベントもさせてもらってますけれども、やはりこの常滑での動画が一番多いですから、ここでインタビューするっていうことで顔を合わすということが一番多いんですよね。で、1回だけの選手もいれば何回もさせていただいてる選手もいますけれども、基本的に僕の名前と顔を認知してくれた人にめっちゃ弱いんです。で、廣中千佐恵選手、12レースのドリーム5号艇乗ってましたけれども、以前に優出インタビューか準優進出のインタビューで一度だけ非常に短いインタビューを取っただけなんですよね。それが今日インタビュー終わって次のレースの空きの時間に廣中選手がスタスタスタッと僕の方を寄ってきて、間違ってたらすいません、以前坊主でしたよね、髪型がね短かったですよね、ああはい言うて、いや長くなってたから分からなかったんですが、どこかで見たし多分あの人やなと思ってたんです。どうよ、そんなことで今まで僕に声かけてくれたボートレーサーいないよ。もう今回は廣中千佐恵が一押しでございます。で、廣中千佐恵企画を考えました。じゃん、廣中千佐恵を各連服で毎日買い続けてみようということで、明日は12レースの1回走りなんで、1号艇の遠藤恵美と5号艇の廣中千佐恵で、1号の各連、拡大連服っていうのは1着2着3着1着から3着までに入った組み合わせを当てる船券でございます。だからまあ配当も安いし、まあね、当てやすいんですけれども、ですから1号という各連服を、明日は買いたいと思います。まあ、これ、連日ね、買いまして、当たったお金はですね、現在私新型コロナウイルス化によりまして、人間どうかしちまったのかなというぐらい、善人傾向にありましてですね、いろいろな寄付先支援先を見つけて、寄付させていただいております。今節この廣中千佐恵を買ってみよう船券、当たりましたらですね、またこの一部をですね、寄付していきたいと思いますんで、廣中選手頑張ってもらいたいと思います。さあということで、まだまだね優勝戦線、見えませんけれども、大竹飛鳥選手はピンピンという好発進をいたしました。そして廣中千佐恵選手も1着1着ですから、まあこの2人が一応中心で流れていくんでしょうけれども、まあぶっちゃけまだ抜けた存在ではありません。2日目以降まだまだ逆襲してくる選手もいると思うので、手に汗握る好レースを、ぜひ常滑ボートにお越しいただきまして、応援していただきたいと思います。皆さんマスクの着用はお忘れのないように。マスクがないと入場はできません。そして手洗いなどしっかりとケアをしていただいて、モーターボートレースファンのモラルの高さを世間にみんなでアピールしたいと思います。ではまた明日お会いいたしましょう。バイチャ。